湯戸の川は東京都八王子市の西南部を流れる多摩川水系の一級河川である浅川支流である別名小引川、時田川東京都南多摩西部建設事務所が管理を行う東京都八王子市にある多摩丘陵の起点である小峰に源を発するとされているしかし拓殖大学設置による開発によって川の一部が埋められており 八王子市間町の拓殖大学敷地内の調整地が源流とされているほか、神奈川県相模原市緑区上山付近が源流とも言われている。寺田町付近まで蛇行した川筋であるが、糸は河川改修工事により緩やかな川筋となっている。建町で、殿の入線、寺田町で寺田川、片倉町で兵衛川を合わせる。 整備中の湯田の川農業用水などに利用されゆい、村の発展に大きく貢献したとされているが、蛇行し川幅も狭かったことから、たびたび洪水が発生していた。そのため川を直線にするとともに川幅を広げる、改修工事が1940年から行われており、2009年からは、地蔵橋湯島橋の区間で工事が行われた。河川整備に伴い遊歩道、 浸水護岸が設置されている。水質は近年改善しており、2003年に下流で行った水質調査では75%生物科学的酸素要求量が 4.1mgL と目標値の 2mgL を上回っていたが、2009年に行われた調査では 1.1mgL となっている。オイカは銀ブナ、タモロコなどの生物が生息する。 表栄川との合流天上流から、ありがとうございます。